畳の部屋からこんにちは、くのいちこでござる。くのいちこ、グローバルへの道ということで、グローバル忍者といえば私、ご存知くのいちこが皆様にもグローバルになってもらおうというね、企画をね、やっていきたいと思いますでござるよ。本日は韓国語と英語の授業を行うでござるよ。先生はこの方、プサニンのインテリジェンス、日本語、英語、韓国語のトリリンガル、KT パーク先生にお越しいただきましたでござる。はい、こんにちは。講師を務めさせていただく KT パークと申します。よろしくお願いします。よろしくお願いします。来ちゃいました。いつもね、翻訳とかね、英語のゲームの時ね、英語の何書いてあんだみたいなのもね、教えていただいたりしてるので、とても助かっております。ありがとうございます。いえいえいえ、いちこ殿がグローバルの道を目指そうっていうのですが、この KT パークがね、お手伝いを、これはもうせねばならぬと思いました。ありがたき幸せでござる。もう今日はいちこ殿、もう英語とか、もう韓国語とか、もう完璧にさせてあげます。すごい。じゃあね、早速ね、行ってみましょうでござるかね。はい、生放送中に海外の方がいらっしゃった時になんて言うっていうことを教えていただこうと思います。はい、挨拶をやっぱ知っておくといろいろ便利ですね。じゃあ、いらっしゃいはなんて言うでござるでしょうか。いらっしゃいはまず英語でウェルカムって言います。あ、ウェルカムね。そうです、ウェルカム。ウェルカム以外にも、ウェルカムトゥマイストリームっていうこともできます。ウェルカムトゥマイストリーム。なんなら、ウェルカム何々さん、ウェルカムトゥマイストリームっていう両方使っちゃう方法もあります。韓国語の方は発音が難しいかもしれませんが、おそおせよって言えばいいです。おそおせよ。そうです、おそおせよ。もう一回どうぞ。おそおせよ。お、完璧完璧。韓国人に入ってきてそれ言われたら驚きの驚きです。意外と覚えやすい感じ。次は見に来てくれてありがとう。英語ではまず Thanks for coming って言えばまず間違いないです。ああ、Thanks for coming。そのまんまの意味ですね。みんな使う言葉ですし、これもよく使う言葉で Thanks for coming。Thanks for coming。そして、はい、韓国語の方は、はい、これも発音が難しいかもしれませんが、わちょそこまわよ。やべえ長い。って言います。来てくれてがわちょそで、こまわよがありがとうって意味。わちょそこまわよ。そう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 。わちょそこまわよ。お、完璧完璧。おー、おそうせよより難しい。意味が2つありますからね。2つの文章がつながってるみたいな感じだから、ちょっと長いんでござるな。そうです。なるほど。じゃあ次は、はい、登録してくれてありがとうございます。まあこれは海外の方がチャンネル登録してくれた時にね、言えたらいいなと思ったのでね、ぜひお教えくださいでござる。おー、これ大事なやつですよね、やっぱり。大事、お礼したいでござるよね、やっぱり。まず英語で言うと、はい、Thanks for subscribing です。ああ、Thanks for subscribing。サブスクライビング。クライミングって言うんですよ。サブスクライビング。Thanks for subscribing。そう。登録が英語ではサブスクライブっていう意味で、登録してくれてありがとうは Thanks for subscribing。なるほど。韓国語の場合は違いまして、はい。구독감사합니다。ああ、감사합니다知ってるでござるな。はい。まあ有名ですね、あれ、감사합니다は。有名だね。감사합니다。감사합니다。そうです、そうです、そうです。ここで、구독が登録に当たります。さっきの見に来てくれてありがとうのありがとうと、감사합니다はちょっと違うんでござるね。おお、いいところに気づきました。言おうと思ったのに。おお、ちょっとすごいすごい。いい感じの NHK 感出てきたでござるぞ。よしよし。すごいすごい。さっきのありがとうは、砕けた感じのありがとうなんですよ。今回は登録してくれてありがとうですから、もっと丁寧な感じで言った方が韓国語では自然になるんです。見に来てくれてありがとうのありがとう。こまおよ。これが砕けたサンキューみたいな。最上級の砕け方ではないですけど、ちょっと砕けた感じですね。ありがとうみたいな。こまおよがありがとうって感じで、カムサハミダがどうもありがとうございますっていう感じ。ああ、なるほど。私から一つこれは必要だなって思って持ってきたものがあります。おお、なんでござるか。はじめましてですね。ああ、いるね。あ、初見さんいらっしゃいの。はじめましては、もうこれはもう VTuber としてもこれいるんじゃないかって思います。必要でござったわ。教えてください。英語だともう Nice to meet you ですね。Nice to meet you。かの有名な Nice to meet you です。で、韓国語では만나서
반가워요。반가워요。そうそう。はじめましてを直訳すると違う言葉なんですけど、直訳する言葉よりもこっちの方が自然だから、そう、만나서 반가워요を日本語に直訳すると、会えて嬉しいですっていう意味なんですけど、Nice to meet you と同じ意味ですね。確かに。でもこっちの方が自然なので、字を選ばせていただきました。なるほど。만나서もいらないです。반가워요だけ言っても多分驚きますと、반가워요がそのまんまの意味が会えて嬉しいっていう意味がありまして、반가워요で大丈夫。반가워요だけでも大丈夫。そうです。ためになりましたか？ためになるな。超なったでござる。いや、これはだいぶね、グローバル感ね、出せていけるんじゃないでござるか、これで。いや、もうこれさえできてればあれですよ。グローバルの一個で。やった。もう名実ともにグローバル忍者という肩書きを言っていっていいということでござるか。挨拶は基本ですからね。ああ、大事だ。そう。基本さえできてれば、あとはなんとかなる。第一段階はクリアできたんじゃないかと私は思ってます。やったー！イエーイ！はい。ここでですね、はい。私からクイズを準備してきまして、バーチャル YouTuber はこれが必要かなと思って、一味違うクイズを持ってきたんです。名付けて、インターネットスラングクイズ。